どうも。人を呼ぶときはねえねえって言いながら肩を叩くと振り向くから試してみて。でおなじみレオザゲームでーす。さあ始まりました、レオザゲームによるフィファキャリアモード実況。こちらの方ですね、盛り上がってますね。なんかね、たくさんコメントいただいてありがたいんですけれども、まあそちらの方ね、まあ最初なんで紹介させていただきたいと思います。白井さんのフェルナンジーヌが冬にフリーで、取れますよというわけで、こんな有益な情報ありがとうございます。そういうのね、皆さん何でわかるんでしょう。とりあえずね、フェルナンジーニョをですね、候補者リストに入れておきたいと思います。まあフェルナンジーニョちょっとバッドボーイズ感はないんですけれども、あまりにも好きな選手なんでね、とりあえず入れるだけ入れとこうかなと思ってたら、おっと、デルフにバッドボーイズ感がすごいぞ。ややプレとかね、あ、1800万ユーロで取れるんだね。ややプレスピード超遅いけどな、なんかややプレ取るのもいいかもしんないですね。ちょっとややふとれ、ちょっと候補者リストに入れてみましょう。そういえば、復活させてくださいみたいに言ってた人いたな。ケロリヒトさん。レオさん、アセンシオ好きっぽいからいいんじゃないですかということで、アセンシオはレアルが絶対離さないでしょう。取りたいけど、ちょっとね、ちょっと現実でレスターにこなそうすぎてちょっと萎えちゃうんで、一回これはやめておきます。そしてですね、僕、今日ね、ずっと、どの選手バッドボーイズっぽいかなって考えてたんですよ。まあね、暇かって話なんですけど、なんでそう思った時に、ジャカめっちゃバッドボーイズっぽいなと思って、あーでも高っ。市場価格高っ。候補者リストで一旦やめだな。では候補者リスト前回のやつ見ていきましょう。ちょっとね、スカウトレポート揃ってきてますけど、ね、バルサで戦力外になったアレイシュ・ビダル。ね、やっぱりバッドボーイズがね、守備なんてクソくらいだっていうね、バッドボーイズがありますんで、この選手をちょっと待ちつつ、ただ26歳なんで、ホスメンサーがですね、今のところ僕の中で第一候補なんですよね。その辺でね、お金を抑えないと。なんでかって言いますとですね、やっぱりこのね、デパイ。このデパイがですね、高いの。どこだったかな？あれ？そう。デパイが3600万ユーロで高くて、でもデパイはですね、このバッドボーイズの中ではですね、もう左サイドやっぱりデパイ以上のバッドボーイズいないんですよね。なんでちょっとデパイが一番今のところ有力候補で、ただ一番欲しいのはやっぱりレナト・サンチェスなんで、この選手がどうなるかっていうところが今のところの見どころですね。あとコンドグビアもですね、これちょっとそろそろスカウトレポート上がってくるんじゃないかなとか思ってて、まあこんな感じで、待ってみたいと思います。カンセロのレポート上がりました。さあ右サイドバックカンセロ、ダッシュ早い、加速早い、スピードがあるんだねカンセロって。確かにこれは前言われてた通りにベジェリンの後釜っていうかね、控えとしてはいいかもしれないですね。22歳、市場価格1200万、これはいいな。ただこれだとダニーロの方がいいかな、今のところだと。どうしてもね、左サイドにお金使うから、この辺はね、お金をちょっと節約しなきゃいけないですよ。あ、今度はフィジカル以外はちょっと微妙だな。23だしな、こっからどのぐらい伸びるか。微妙だけど欲しいな。微妙だけど欲しいっていう。あとはレミナのレポート届いてからか。フィリペ・アンデルソン届いてます。やっぱりフィリペ・アンデルソン加速敏捷性。いいね。左で、右のアタッカーで。だな、顔がダサいんだよな。ブルーノ・ペレスはスピードやばいでしょ。ほら、ダッシュ速度93。スタミナもすごいな。3バックやるならこの選手いいんだろうな。3バックも最近ね、流行ってるし、やりたくなってきちゃうよね。ふがに1300万。いや、なんか、ある能力とない能力の差がすごいな。だからディフェンスにいらない能力はほとんどないって感じか。まあ、視野ぐらいかな。でも全体的にちょっと微妙だな。これからの伸びに期待っていう感じの選手ですね。ずっと僕が気にしてたコジエロですよ。そう、20歳でこの能力はやっぱ高いな。完全にコンドグビアよりこっち取った方がいい感がすごいけど、ただフィジカルが弱いね、やっぱり70で。労働者のチームだな。フィジカルが重要ですからね。20歳か。1500万。あ、普通に期待されてんのね、コンドグビアより全然。うん、そりゃそうか。さあ、ベシチやっぱね、年取ってるから結構ね。あ、でもこの能力だったら、マーティ・ジェームス、もらってくんなかったわ。あ、レナート・サンチェス、1000万ユーロじゃダメだって。やっぱ1300万出さなきゃダメか。さあ、こうなってくるともうコンドグビアのも来たし、この辺でね、そろそろオファー出さないとみんな的にもちょっと、いい加減しろってなっちゃうと思うから、したいと思う、オファーを。とりあえずセンターバックは、バッドボーイズ感があるのはズマだもんな、やっぱり。ダフードな、デコ狭いな。ダフードいい選手だよな、でもこれ。ここからぐんぐん伸びそうだな、20歳だし。バッドボーイズ感は、コンドグビアなんだよね。
頑張ってコンドグビア育てるか。あーどうしよっかな。普通なら取らないよな、コンドグビア。これやれてる。スタミナ普通に80ありますね。僕がやりたい前からプレスかけるサッカーはできなそうだな。やとりじゃ妻行っちゃおうか。お、ローテーション要員なんだ。あ、ジェームズさっきね、あれしたから、ジェームズを提示して、これで、1500ぐらいで一回行っときましょうか。コンドグビア。スタミナフィジカル。でもコンドグビア使って強かったら面白いもんな。もうコンドグビア頑張って、市場価格、ね、とりあえず、今700万ユーロだけど、これをね、2000万ユーロぐらいできると思うから、とりあえずコンドグビアを育てるとこまで育てて、25、6で売ろっか。ねえ、そういう考え方かな。まあ、それで、めっちゃ育ったら主力にしていいし。本当はラフィーニャがいいけど、やっぱりな。悪いやつが欲しいな、コンドグビア。これ、バランスめっちゃ悪いっすよね。バランスって、ボディバランスってことでしょ。フィジカルと違うのか。うちでもコンドグビア基本控えになるもんな。うわぁ、ムーズ。コンドグビアの剣迷うわ。うわぁ、コンドグビアよりは絶対ゴレツカだわ。ゴレツカのプレイそんな見たことないからな。まあ、アトレチコ出身だからな、バッドボーイズ感。でも、サウルとラフィーニャどっちがバッドボーイズ感あるだろう。いや、コンドグビア買い叩こう。うん。フォークで取れたらいいっしょ。うん。で、右もダニーロ取りたいけれども、ホスメンサー取れたとしたらそこは勝てていく。さあ、じゃあ一旦移籍のことは忘れてですね、このカップ戦の、準決勝行ってみましょう。プレシーズンマッチ。さあ、それではですね、スタメンの方はマレズがちょっと疲れてるからな。でもまたマレズ後半からだとな。今回はちゃんと勝ち切りたいから、とりあえずですね、ツートップを岡崎入れちゃいますね。岡崎入れて、で、ボランチの一人にですね、どうしよっかな。ここね、ずっとメンディ使ってるからな。ここもアマティ入れちゃうか。どうしよう。今回はとりあえずこのまま行って、でね、控えにチルエルを入れときたいから、あ、シュラップをちょっとボランチで試しに、あ、71だから弱えな。うん、この辺な、なかなかな、使えないよね。またツイーラーをね、ここに。もう最初から変えとけっていう話ですけど。とりあえずですね、チルウェル僕すごい期待してるんで、チルウェルをなんとか使いたいんだけど、この状況だと。キーパーごめん。シュマイケルまさかのベンチ外ということで。じゃあこれで行きましょう。試合開始です。裏へのね、浮かしたスルーパスだったり、ロングパス、あとミドルシュートを使ってた方がいいとかいう意見をいただいてますので、その辺を気にしながら今回やっていきたいと思います。ちょっと雨降りそうな、ね、ギリギリの天気ですけど。そうだ、天気も変えるように言われてたんだ。ちょっと次の試合から変えるからごめんね。さあ、サイドにどんどん使っていって。あ、ちょっと雑だったな。いけた。なかなかかわしきれないですね、まあ、サイドバック、あ、オールブライトだからサイドバック、あー雑に投げちゃった。うわーこれあーやっちゃうわー。なんか地方実際人でやったあるあるの時にこれ見たわー。でも相手がかなり引いてますね。なんか全然ダイナミズムがない試合展開になってるけど、まあいいや。さあ、おー過去最高級のゴールじゃないですかこれ。さあ、ケルンがね、レベル低いのか、全然、別に難易度変えてないんだけど、あんま取りに来ないな。余裕でこの難易度には、この間引き上げだったから、余裕で勝てるようになったら、もう一個難易度上げようと思ってるんですけれども、まあ、それまではね、そっか、っていうかゲームつまんなくなっちゃうから、うまい方の実況は他の人多分見に来てるだろうからな、みんな。さあ、今回はね、右サイドバック普通にエルなんですが、できます。モーガンから、さあ、各駅停車のパスだ。さあ、ここで縦に入れて、縦に入っちゃう。さあ、裏へのパスで、ここでギューンと行っちゃいましょう。さあ、マルズから。さあ、ちょっと足から離れたな。ここから、高い位置からプレスをかけていきたいけれども、後手後手になってるね。さあ、ナンパリス・メンディ、カンテの後釜が頑張るよ。さあ、ハイプレスを機能させたけど、ここからのハイプレスはもう意味わかんねえか。OK。さあ、足でバーディ。外か外か外なのか外行った。さあ、オールブライトはここから切り返すタイプだ。お、なんか引っ掛けられちゃった。さあ、オールブライトにもらいに来る。フクスはまだもらいに来ない。フクスがもらいに来ないんだったら奥出しようよということで。さあ、メンディー、アーリークロス入れたとこ見たことないけど。さあ、あーキーパーとディフェンスの間落としたけどな。岡崎感じてなかったな。さあ、大外にドライブパスだ。さあ、ここから行きましょう。
さあ切り返したけど、切り返したけどいい出し先がない。お、ここ L2 使って L2 使ったけど、あ、使い方が悪かったんだろうね多分ね。今俺のファルかい、ファルとかなんのかな、手を使ったプレイみたいな、やるなって感じですね。さあ裏にバーディー走るけどちょっと息が合わないから、さあ岡ちゃんのポストプレイから、さあ中に切り、あ、ファルじゃないか、あ、やった PK もらえた。ちょっとね僕の単純ななんか相手を見るっていうか、なんていうのかな、相手の体重移動を見ないでしちゃった、間違えたドリブルだったんですけれども、まあ、これはこれでね、取らない審判は取らないでしょ、相手がぶつかってきた。さあここはどうするか、ループシュート好きなんだよねこれ、可燃化リプレイをね一発見せた方がいいっていう風なアドバイスをいただきましたんで、うわ、避けなかったらどうしようかと思いましたけど、まあよかったです。なぜかトレーナーも、ここで L2 を使いながらのディフェンスがいいって聞いたぞ。あ、でも相手のパスミスのおかげで、さあ、自分もパスミスしたけど、さあナンパリスメンディから、ていうかあれだな、コンドフベアとってももしかしたらナンパリスメンディとほとんど能力値変わんねえか、その辺問題ですね。そうなるとナンパリスメンディを育てた方がいいっていう話にもなった。さあ岡ちゃんのパスからメンディが裏に走ってコントロールシュートは入んなかったけど、あー飛び込みきれなかったですね。ただまだこっちのチャンスだ、オルブライトンの浅めのクロスを入れたいけど誰もいないから、さあさあここで L2 を押しながら、 L2 を押しながら、こういうことかい、 L2 を押しながらって、 L2 を押しながら、さあエルナンデスから、ちょっと、あ、もう上げてよかったかも。エルナンデスの時はもう無理でも上げるか、なんかいまいちな感じだからな、上げなかったらもうこのざまだよ、一番最悪な。そうだよね、そこ狙ってくるよね、俺でも狙うもん、やばいかも。オッケー、ツイーラーナイスキーパー、そしてドライブパスじゃ、オッケー、あー、とりあえず前半終わりですね。まあ2点決めてるんで落ち着いたゲーム運びになってますけど、まあケルン相手じゃなかったらこんな楽にはいってないでしょ。っていうかケルンだからな、相手大迫とか使ってほしいけど出てないですね。もっとダイレクトをね組み混ぜていきましょう。さあドリンクウォーターが裏に走るのか、そこは奥の、オッケー、ここで L2 を押して、こういうことでしょ。あー惜しい、でも徐々に L2 を使えるようになってきてるよ。っていうかバーディーでもあんなキープできちゃうんだね、フライブラじゃ取られねえよって話ですよね。だって L2 万能説出てくるんじゃないか、これいずれ。いや、あ、相手を囲んだ、囲んだけど奪いきれてないか、オッケー、あとはカバーリング、あれ右サイドバックの L なんですがここまで来ていて、マレザがこうすごいスライド守備してましたね、そう考えると。さあサイドチェンジだ、うまく通れ、オッケー取った。さあサイドへのパスで、お、いいですね。あー、そんなうまくはいかないか、なんか美しいカウンターが決まりそうだったけどな、理想でもないかな、どうだろう。キーパー出ていって、おおおおおお、そういうことじゃねえぞ、そう、ロングキックはしてくんねえんだ、でやーやられた、しょうもな、しょうもないわー、うわー、そこの対応、あれロングキックかヘディングかとかって選べないのかな、初めてだわあんなミス。とりあえずロングキック蹴って、あ、60分だから交代しましょうか。とりあえずですね、岡崎と、スリマニかな、でオールブライトのところにちょっとムサを使ってみましょう、左にね。で真ん中のとこ、あ、そっか、オールブライトン、オールブライトンをセンターハーフに使いますわ、あ、こういうことですね。うん、でドリンクウォーターのところに、アマーティ使ってマレズのところにカプシとかかな、うん、であとは左サイドバックに、うん、ここがな本来ならシュラップなんだけど、シルベールも使いたいしな、悩むところだな。さあこんな感じかね、グレイ君も見たいけどとりあえずこれにしていきましょう。さあ試合を続けましょう。とりあえず今コンドグビアをどうするかばっかり考えてます。縦パス入れたいけれどもな、そんなにコースないから無理やり入れて取られるのがマジで嫌なんだ。
ああちょっとな、こう挟まれると結局ね L1 使ってもっていう話になります。さあ、あちょっと抑えトラップ、もう相手陣内で書くじゃん。結構上げてたのねライン。さあもうメンディが一人でカバーしますよこれ。こっちだろ。ああ読んではいたが止めれなかったね。オッケー複数。ああもう1回で取れないとムカついてスライディングしちゃうよね。さあ、あここでも点取られたくないよマジで。この余裕ムードの試合でていうか全然交代させてくんねえな。あわもう結局78分だもん。ハリルホジッチもそうだったのかな。本当はもう60分ぐらいに入れようとしてたのにって感じなのかな。さあシュラップから裏も走っていってるぞ。さあ裏に対して、うわ今のパス通んないか。なんか前よりも下手になっちゃったかな。まあ1日ごとにコンディションとかあんのかね自分自身にも。さあスリマニから、不用意に前向いちゃったね。さあ裏通ったぞ。ムサが切り返して、あー惜しい。オッケー、エルニを使ってそこからのスルーパス、初めてこのスキルできましたね僕。あ、今のリプレイ見せなきゃいけなかったやつだ。でもまあこの後のねシーンでお見せしますので、結構カット気味でお送りしてると思いますけれども、ご了承ください。さあ今リプレイ見ていますね。さあ足いて足いて釣ってきちゃったよ。そう、あ相手にバッドボーイズ感あるやついるな。誰だこれ。このバーディーのねチップキック PK ね、これね切り返してのねムサのシュート。でもムサね左のハーフでも使えそうですね。そう考えると左のハーフの控えっていうのはね、カプシとかもいるし取らなくていいんだろうね。やっぱ右のハーフの控えでシフト取って、左のハーフの控えとフォワードをムサでね回しつつっていう感じでね、まあ大物をねガツンと来シーズン取るためにも無駄にお金使わないっていうのもねありだと思うんですよ。さあ、あやたらメール来てますね。さあ記者会見、報道陣がプレスルームに集まっています。さあ、決勝のスポーティングに関してのコメント、自分に対して言うか選手に対して誰のこと言おう。あこれは相手選手なのね。じゃあ自分のチームに対してやっぱバッドボーイズを刺激しましょう。そしてクルトズマに対しての2800万ユーロ前後必要って言われちゃったよ。そしてあ移籍予算追加されました、嬉しいね。さあ、マルノに関してのレポートが出来上がってます。マルノ、20歳で、フィジカルが強くて積極性インターセプターある。マークもあって、あ、これやっぱ絶対成長すると思うんだよな。これ今んとこ弱いけど。この成長を待てるかどうか。非常価格。ちょっとオファー出してみようか。バルセロナレンタル中。あ、バルセロナも今、フルミネンセからレンタルでもらってるんだ。あ、じゃあ無理じゃん。なんで俺バルサの下部組織だと思ってたよ。さあ、ホスメンサーはどんな感じなんですかね。やっぱホスメンサーいいわ。スライディング74。これ伸びるでしょ、18だし。お、カスパーシュマイケルの移籍がまとまりましたね。あ、カスパーシュマイケルがいなくなってしまいました。そして、移籍金っていうか移籍予算が7700万ユーロ使えますね。これは、コンドグビアは安すぎるって。1200万ユーロは欲しいって、コンドグビア。バイバイ。ご視聴ありがとうございました。そしてコメント、チャンネル登録もよろしくお願いします。他にも、レオザ・トゥーフェイスの音楽とか、レオザ・フットボール TV のサッカー動画とか、そちらの方も気になるよという方は、下のもっと見るの方からぜひ